おはようございます。めちゃくちゃ寝起きで、昨日も安酒をガンガン飲んで、酒がねえなって思ってワインとかに手を出して、まあ安定の二日酔いで、まあ悪くねえなって感じなんですけど、昨日もライブ配信で、まあ、昨日はというか逆に楽しませていただいてなって思って、いろいろコメントいただいてありがとうございました。おかげで楽しませていただきました。ありがとうございます。でですね、一つ気になる質問みたいなのをいただいて、まあ僕は、私は、俺は自分のこと大好きなんですけど、まあもともとね、先に言うんですけど、先になんで、ジャッキーみたいに自分のことそんなに好きになれるんですかっていう質問いただいて、なるほど、そういう質問は私の得意なところだなって思って結構ありがたかったんですけど、そう。で、人間って基本的には、まあ、自分のこと好きなはずなんですよね。子供の頃とか赤ちゃんとかね、生まれた時にうわ俺のこと嫌いだわ嫌だわって生まれてきてたら地獄じゃないですか。でデフォルトがまず好きっていうなのを、まあ、再認識するっていうか思い出す。で社会に揉まれとか謎の常識っていうある意味で非常識を植え付けられるから絶望するんですよね。途中ね、社会に揉まれるっていうのはそういうことじゃないですかね。ほんでやっていってまたね原点回帰して、子供の頃みたいな童心な心に戻って果てていくっていうのは、ある意味卒業と仮定したら、まあ、この世を卒業していくみたいな感じだと思うんですけど、はい、さて、日本人に足りない自己肯定感を取り戻すにはどうしたらいいかっていう話になるんですけど、私も今で言うと8年前に、まあ、人生が終わったというかね、一つのその過去の自分の人格が崩壊したレベルで、まあ病んだという感じですかね。そういう過去があれば、僕の場合はまあお店っていうのをやってみて、なんか格好つけてというかね、やっぱりそのリーダーというかオーナーというか代表者たるものが元気がないとダメだみたいな感じで、自分をある意味で偽ってね、余裕でしょっては言ってないけど、まあ適当です僕みたいな感じでやってた。まあ確かに適当ではあったかもしれんけど、だからすなわち自分を偽って生きてた期間が結構長かって、でその結果ね、やっぱり病んじゃったんですよね。うわーってなってね。でどうしていったかというと、心理学、自己啓発、そしてまあスピリチュアルを学んでいったんですよね。よく分かんなかった。たんですけど、どうしたらいいかととりあえず分かんなくて、家もなかったから店に住んでたし、まあそれはね、その同棲してた紐だったんですけど、もう愛想尽かされて追い出されて家もなくなって、もう2回目なんですけどね、ホームレスというか家なくなる生活がでやってて、またここに来たかみたいな、俺どうなるんかなみたいなのを思って、わかんないけど手出していったのが、まあそういうところですね。本など YouTube などですけど、わかんないけど聞いていってで帰るとこもないから、もう店にいて、日が暮れたら店を営業して、夜は寝れないから酒飲んで、で寝て、店で寝て、でお風呂とかはネットカフェでやってとかね。でそれももうある意味慣れてたんですけどね、やってたから昔も。でやって、まあ、時間とともにね、あの自分を癒せていったというところですね。心理学とは人間の傾向を学ぶこと、すなわち、自分イコール人間なんで自分の傾向ですね。男とは女とは。恋愛学とかもね学んだりしたしね。でまあ自己啓発とは、まあだからね、千里の道も一歩からとかね、失敗は成功のもととか、そういうまさに自己啓発ですね。でそれが自分の経験則とともに照らし合わせていく、知る、分かる、そしてできるっていう風になった時に、自分の人生がちょっとずつ変わっていくってことですね。でその先に待っていったのが、僕としてはスピリチュアルだな。まあスピリチュアルっつってもいろんなことがあるんであれですけど、結局ねたどり着くのは多分スピリチュアルだと思うんですけど、でここで言うのは見えない世界のことっていうことですね。愛情っていうのももう見えないし、優しさっていうのも見えない。逆を言うと苦しさとか憎しみっていうのもある意味で見えないからね、顔に現れるっていうのもあるかもしれないですけど、時間の経過とともにっていうことですかね、ポイントとしてはね。そして知る、分かる、できるっていうこの3つの、流れっていうのも一つのポイントかもしれません。疑問を持つこと、
みたいな感じです。すいません、ざっくりしてるんですけど、でも、これは実体験があるんで、本当に一応ざっくりですけど、私の、うまく話しできたかわかんないですけど、流れとともに話の方してみました。また、自己肯定感、日本人は意図的に阻害させられてるんで、大事なことだと思うんで、何度も話ができたらいいかなって思ってます。ということで、一旦現場から以上です。寝ぼけまの子ですいません、失礼します。ありがとうございました。